8月5日横浜市青葉区役所で小学生を対象にした一日区長体験が開催されました。一日区長として自分の住む町の魅力を見つけてもらいたいと、青葉区政30周年を記念して行われた体験イベントです。本日はどうぞよろしくお願いいたします。青葉区の一日区長に移植します。この日、中島青葉区長から一日区長を任されたのは小学2年生と3年生の女子児童3人です。青葉区役所の正面に位置する青葉土木事務所を訪れた3人は、毎日区内をパトロールして公園や道路の安全管理を行っていることを知りました。なんか道路とかの穴が開いたら修理してくれる。半日という短い間でしたけれども、視察を終えた3人は、青葉区がこんな街になったらいいなをテーマに青葉区長と意見交換を行いました。もっとプールがあるところを増やしたいです。アイデアをですね、出していただいてありがとうございます。そしてこの青葉区の次のですね、活躍するのはですね、皆さんになると思うんですね。雨でも暑い日でも遊べるドームの形の公園が欲しいです。公園とかの整理がすごくなんか大変なことでもすごくやってるんだなと思いました。3人は最後に青葉区長と記念撮影をし、一日区長の務めを終えました。来たらここでお客さんに